ただいまに、頑張れプロレス記者会見を行いたいと思います。皆さん、こんばんは。あ、こんばんはじゃない、こんにちは。頑張れプロレス代表の岡健でございます。今井でございます。はい、ですね、先日7月7日に、後楽園ホールの方に行きまして、直訴しまして10月2日、はいはい、頑張るプロレス後楽園ホール大会が決定いたしました。よっしゃ、はい。会場が、11時半で、11時会場が11時、開始が12時、会場12時、はい、で、大会名は、もちろん、バッドコミュニケーション2016、はい、ということで、決定いたしました。7月7日に私、岡健が、直接後楽園ホールさんとにの方に行きまして、事務所の方に行きまして、そうですね、直訴いたしまして、その時に、まあ日程空いてないということだったんですけれども、突然キャンセルが出たことが、発覚しまして、10月2日に、やる運びとなりました。前金で55万円必要だったんですけれども、私50万円しか持っておらず、今なりに2万、まあ今日来てくださってる方もいらっしゃるんですけど、そのマスコミさんに、3万円借りました。55万、情けない、情けなくねえだろお前、はい、なあ、はい、払ったんだよ。しかもな、次の日給料日でな、はい、ちゃんと返してんだよ俺、お金をちゃんと返してんだよ。そんなことなんだよ、誇りげに言うことじゃないでしょうが。誇らしげにだろ、誇らしげに言うことじゃないでしょうが。お前日本語ちゃんとできねえのかよお前、ふざけんなよ。一瞬今頭の回転が、今日頭の回転が遅いんですよ。頭の回転が遅いって、関係ねえだろもう。だからね、もう別にね、10月2日に今決定しましたから、お金払ったんだよちゃんと。だから10月2日に決定いたしました。そしてチケット接種とか料金とかまだ決定しておりませんが、なんとね、7月30日頑張れプロレス大試合会でチケット、10月2日の頑張れプロレス後楽園大会のチケット先行発売することは決定しております。はい、おお、先行発売してやりましょうよ。まだね、席種は決めてないんだけども。なんで決めないんですか。ね、だからいろいろ考えてて、ガンプロらしいね、ガンプロらしいスペシャルなシート作ろうと思ってますね。あのリング上にね、椅子を置くとかね。どうさ、なんだよ、リング上に急いだら臨場感っていいだろうが。それはいいだろうが、人のアイディアですよ。人のアイディアです。まあ、アイディアだから、最近見たアイディアですよ。最近見たアイディアなんだ。革命的なアイディアですよ。まあ、よくないですよ、まあ、そういうの。まあ、そうかもしれないけど、自慢のアイディアのように。まあまあ、いろいろね考えております。今なり、おい、後楽園ホールでな、はい、一番見やすい席どこだと思う。比較的どの席も見やすい会場だと思うんですけども、どこですか。でもな、一番見やすいのはな、おい、バルコニーの柱のところと奥のところ、バルコニーだよ。ああ、客席とリングも後楽園全体見渡せるあのバルコニー。そうだよ、俺はプロレスファンとして何百、いや何千もの試合を後楽園ホールで昔見てきた。はい、そこで一番見やすいと思ったのはバルコニーだよ。だから、ああなあ、これはあくまで案の一つではあるが、バルコニーに椅子を置いて、指定席バルコニーに椅子を置くんですか。そうだよ、バルコニーに椅子を置いて指定席にする、革命的だろ。立ち見である、本来立ち見である場所を座席を指定するんですか。そうだよ。まあといった、革命が起きますね。もう考えておりますので、皆さんどうか7月30日、ぜひ先行発売で、一番最初に発売するのが7月30日の後楽園ホール、あ、後楽園ホール、7月30日の頑張れプロレス王子大会ですので、皆さんぜひ、そちらで、ご購入をよろしくお願いします。お願いします。はい、
そして、まあ、あと2週間後に迫りました、頑張れプロレス大阪大会ですが、まず最初に、最前列の頑張れシートが、完売いたしました。はい、はい、そして、まあ、カード発表させていただきたいと思います。すで、に発表されています、藤田実対、阿部幸宏、はい、これがありまして、でメインイベントでやっぱり私岡健が大阪の選手と戦うとかそういうことも、考えたんですけれども、そうですね、やっぱり、普段着の頑張れプロレスを見せたい、普段からやっている東京での頑張れプロレスを見せたいということで、こういうカードを、組ませていただきます。大岡健、清水愛、組対今成夢人、バンビ組。ほぉ、どうしよう、おそんなカード組んでくれるんですか。そんなカード組んでなんでどうしよう。いや、ありがとうございます。いや、ありがとうございます。すごい嬉しいです。いや、嬉しいですね。嬉しい。バンビさん、組んでくいいんですか。いいよ、組んで。いや、仲良くなってないですよ、全然。仲良くなってない。あの一瞬ちょっと抱きしめてもらったぐらいですよ。なんで急に。あの抱きしめられたあの感触がずっと忘れられないんですよ、僕。寝る前とか。寝る前とかね。ずっと俺を枕を抱きしめてるんですよ。分かった、お前は別にそれでもいいけど。で、この試合。この試合。ちょっと俺から提案させてほしいんですよ。提案？じゃあハードコアでやりたいですね。お前ハードコアって意味分かってんの？なん？いや俺はお前何回からお前警報止まっちゃうね。デスマッチだよ。やってんだぜ。どんな形式だってもんだよ。なあ。やれんのかよ。やれんのかよじゃねえだろ。ハードコアってお前出し抜け、急にハードコアに目覚めたみたいな言い方すんじゃねえよ。お前なんなんだよ。なんでハードコアなの？なんでどんな理由があるんだよお前なあ。え、東京の頑張れプロレスをそのまま持ち込みたい。今年の頑張れプロレス、東京でやった興行で一世を風靡した、一世風靡した、あのアメとムチデスマッチをぜひここで再現させたいですね。再現させたい。デスマッチじゃなくてハードコア。ハードコアです。ハードコアムチとかお菓子とか、いろんなものを俺の買ったやつをお前買ったやつしか使わねえのかな、持ってきて、なんならね、俺やっぱいろいろ思うんすよ。バンビさんが裏切って俺のとこ抱きしめてくれたっていうのは、やっぱりあのケンズカフェ東京の3000円のあのガトーショコラ、最終的にはもう今まで自腹を切った、はい、ケンズカフェ東京の、はい、おあれをもう一回持ち込みたいんですよ。そうなんだ。このおやつデスマッチってのは大丈夫か、腐るかもしれないけど、そういうことは持ってったら。なことないよ。ケンズカフェ持ってくんのか、はい、ケンズカフェを持ってくるっていうのか。じゃあガトーショコラ持ってくんの。ガトーショコラ持ってくんのか、はい、それでもう一回確かめたいんですよ、気持ちを。まあ、そうだな。そしてこの試合形式、あらゆる関係者に怒られた。木曽さん、会場の人、お客さん、あのお菓子ぐちゃぐちゃだもんな。怒られた。でもな、怒られるのはプロレスでしょうが。そうだな。怒られないプロレスやってどうすんすか、大阪さん。大阪行って散々怒られて、散々怒られて、あんたの首を俺は取ってやるよ。おお、取れるもんな取ってみろよお前な。大阪お菓子いっぱい持ってくるな。まあ確かにな、大阪いっぱいあるグリコとかな、あんとかな、あるけどな、おい持ってこれるもんな持ってきてみろよお前。分かったよお前。おお、ハードコアやってるんだよ。あんた大岡清水組通してな、大した連携できないだろ。俺はな、バンビさんと大阪まで会えなくても一つ
あることに気づいたんだよ。なんだよ、だから投げよ。バンビさんはどことなくカリガに似てるんですよ。なんでそれ。だから俺はこうやって毎日カリガの写真を見て、意外と似てんの。俺は毎日妄想してます。それカリガでいいんじゃないか。そういうわけで、そういうことじゃないです。そういうことじゃない、カリガなんですよ。ああ分かったよ、やってやるよガンプロ式。じゃあね、あのメインの7月24日のメインのカードは、ガンプロ式ハードコアマッチで、やってください。形式はやります。はい、今田には大阪のお菓子とか、ガトーショコラとか持ってくるらしいけど、まあ俺は前何も用意しない捨て頃で行っております。捨て頃でな、男はやっぱ捨て頃です。次行きましょう。そして、スペシャルタッグマッチとして、スカイハイエキスプレス、翔太、トール組対、陽平、富田、慎一郎ということで、そうですね、翔太がやっぱりトール選手、大阪の道頓堀プロレスは、そのタッグチームを組んでいるということで、まあ、その大阪で今、その勢いのある若い選手と、やっぱりこれも頑張れプロレスでは、まあ、一番勢いのある、富永慎一郎を戦わせたいと思いまして、このカードを組ませていただきました。はい、そうですね、はい、見たいですね。ね、はい、もちろん多分ね、これはもうすごい試合になりますよ。はい、内容ちょっとあっと驚くような内容になると思いますので、はい、よろしくお願いします。そして、追加カードとして、ハイブリッド頑張れということで、大阪といえば、お大阪のハイブリッドといえば、おハイブリッドといえば誰だよ。あの人でしょ。あの人でしょ、はい、あの人だよ。おい、あの人誰だよ、言ってみろよ。ふけさんでしょ。そうだよ、ふけ高く、ふけ高くやっぱすげえんだよ。ふけさん、幅も広いしね、はい、なんかいろんな試合するんだよ、はい、でもね、強えんだ、すげえ強えんだよ。だからね、やっぱふけさん出てもらうっていうのも、頑張るプロレス大阪大会やるって決めた時からもう最初から決めてました、ふけさん。ふけさんね、出てもらってくれたんじゃん。はい、そしてな、誰ぶつけんすか。大阪といえば、おい、もう一人いんだろうが、頑張れプロレス、怒りのある大阪ハイブリッド、うん、ああ、おい、伊藤さん。そうだ、伊藤隆文、伊藤隆文対福田隆、ゾクゾクするな。ゾクゾクしてきますね。頑張れプロレスでこの夢のカードが実現する、どうですか。見たい見たい見たいね。どうですか。見たいね。俺は見たいな。ということで、ハイブリッド頑張れということで、福田学対伊藤隆決定いたしました。そして、まあ、追加カードで最後なんですけれども、やっぱり大阪といえば、大阪女子プロレスだと私はね思っておるんですよ、やっぱり。はい、まあ、大阪プロレスはいっぱいありますけど、まあ、やっぱ大阪女子プロレス、はい、いや、やっぱすごいと思うんですよね。頑張ってると思うんですよ。だから大阪女子プロレスと頑張れプロレスが、これいわゆる対抗戦ですよ。対抗戦を、私たち頑張れプロレスはやっぱり対抗戦をやってきた歴史っていうのがあるので、やりたいと思っております。大阪女子プロレス代表として、下野沙和子、山下里奈組対頑張れプロレス代表は認めません。力、いや、お子さん、おい、どうした、何、いろいろツッコミがあるでしょ。なんでいろいろって。力と認めって敵対してるチームじゃないですか。敵対してるとか敵対してないとか、そういうのは関係ないでしょ。な、関係なくないでしょ。頑張れプロレスで、同じ頑張れプロレスのリングでお前え戦ってんだろうが、敵対してるもクソもないよ。そんなこと言われたら、
そういうもんだろうね。そんなこと言わない。そういうもんじゃねえだろ。そういう敵対するってことが大事だろ。敵対するってことは確かに大事だけども、たまには力を合わせてもいいじゃねえか。ね。たまにはってどんな頻繁に、結構頻繁に。たまにはって、ああ、なんだよマジで、その確率。なんたまにはってなんなんだよ、あんたのたまにはってよ。たまにはっていいじゃねえか別に。なあ、なんかおかしいか。おかしいけど。お前なんか思ってんのか。なあ、なんかあの大阪大会やるんですか、出たいですみたいなこと言われて。もしかして何か、あれなの、二人余っちゃったからそういったみたいな言い方すんだよ。お前絶対そうだよ。自分で吐いただろ。ふざけんじゃねえよ。自分で吐いただろ。自分で吐いたとかあかねえとかじゃねえよ。ふざけんじゃねえよ、この野郎。おい、え、そうなんだろ。三富正幸っていうのはもう本当にやる気があるんだよ。すごいやる気がある選手なんだよ本当に。それはわかるよ。バイタリティあるぞ。バイタリティあるだろ。なで、つい先日もなんか愛媛に住む、愛媛だっけ、ああ愛媛だ、ああ愛媛に住むっつって、愛媛に住んでんだあいつ、ああすごいと思わねえか、急に愛媛に住む無理だよ、俺には無理だよ。あと力な、力一生懸命やってる、ああ力一生懸命やってるからこそ頑張れプロレスラー代表にしたいんでしょうがね。だから別にこれはこれで OK なんだよ、俺の中では OK。 NG じゃないんだよ。 NG ではない、 NG ではないはずだよ。 NG ではない。だから頑張れプロレス代表として大阪女子プロレスに認め力が勝ってくれることを、私は、祈っております。認め力頑張れ。はい、というわけで全カードが、7月24日、頑張れプロレス大阪沖縄大会、全カード、発表いたしました。はい、ということで、そうですね、頑張るシートは売り切れてしまいました。売り切れたんですか。そうですね、頑張るシート売り切れた。最初に言ったよ最初に言った指定席G はまだ、残っておりますので、皆さん、ぜひ初めての大阪、たくさんたくさんお客さんに見ていただきたいと思っておりますので、どうか、ご観戦よろしくお願いいたします。はい、そして7月30日、ガンバレプロレス王子大会ですけれども、まず、もう決定しているカード、大川健太、藤田実、私、7月3日 DDT 福岡大会で、まあ、ちょっとその会ってはいないんですけれども、ちょっとニアミスしてるんですよね、藤田実。昼の大日本プロレスでセミで、藤田実戦いましてデスマッチ、試合は負けたみたいですね。僕はちょっと見れなかったんですけど、で夜 DDT プロレス、私 KOD タッグタイトルマッチでセミで、勝ってベルトを取ることができました。一見こう差があるように見えるんですけれど、今週の週刊プロレス見ました。見ました。藤田実の試合で1ページなんですよ。俺の試合1ページ。これどういうことなんだよお前。週刊プロレスは藤田実よりもベルトを取った大掛けの評価しないということなのか。どういうことなのか。俺は別に週刊プロレスを批判しているわけじゃないが、悔しい悔しい。勝ってベルトを取ってるんだ俺は。なんかでも藤田実に負けた気持ちになったな。1年間藤田実がその離婚して人生をかけてきた、プロレス人生をかけてきた、なんか分かるよ分かるけど、俺だって人生かけてんだよね。なあ、頑張るプロレスなくなったプロレスやめるよ俺。やめてやるよなあ、やめてやるって言ってんだよね。なあ、それぐらい気持ちで頑張るプロレスやってんだよお前。なあおい、分かるのかおい。なあ、そうなんだよ。なあ、だからおい、藤田実の7月30日絶対負けねえからお前。なあ、離婚だなんだおい、逆恨みだなんだお前、ふざけんじゃねえよおい。なあ、俺が勝ってあいつ曲がってひん曲がった根性お前、叩き直しちゃうからおい。
なあ、お前、今しっかり見とけよ。今のお前がしっかり見とけ。俺見届ける。しっかり見届けろ。あんたたちも見届けるんだぞ。そうだぞ、お前。なあ。ああ、特に今なりがしっかり見とけよ。はい。そういうことだ、おい。そして、7月30日。まあ、おびろさやか。昨日、一夜や。ああ。はい。行かれたんですね。そう、南海診療所。お前来なかったじゃないか、まあいいけど。南海診療所。南海診療所、我々は南海診療所と呼んでますが、ガトムルは、チョコレート広場と呼んでいる、あの場所に行ってまいりました。そして8月の、頑張れプロレスにガトムルの参戦を要求してきましたが、うわ、桜海老がもう本当言うこと聞かねえやつ。もうなんか参戦し、なんかするもんかみたいな、力なんか貸すもんかみたいな、お前とは力合わせてやりたくねえわみたいなこと言ってきたわけよ。言ってきたわけだけども、まあ全て端折って言うと、帯のさやかが査定されに来るわけよ。なあ、端折られすぎて分かんない。それはな、お前大人がお前全部教えてくれると思うな。自分で調べろ。まあそうなわけよ。だから、帯のさやかを査定したいと思っておりまして、やっぱり前回、吐き溜めプロレスで、最後生き残ってヒロキからスリーカウント取った富永慎一郎、そして、まあその最後ほぼ最後まで残って、藤田実をおばさトップしかかった清水愛、この2人やっぱりガンプロで一番勢いがあるし、まあ俺を抜かせばもうガンプロの象徴みたいな存在な2人だから、まあね、まあ富永はちょっと変態だけれども、富永慎一郎清水愛が組んで帯広査定したいと思っております。ということで、富永慎一郎清水愛組みたい、帯広さやか、そして帯広のタッグパートナー一を見てになっております。はい、よろしくお願いします。はい、そして、次のカードですけども、伊藤隆文、勝村修一郎、これも、ハギランプロレスもいつか戦おうとか、勝負がしたいって2人は言い合ってたんですけれども、本当にすぐに勝負をしていいのかどうか、うん、俺はね、疑問に思う。なるほどなるほど。やっぱりなんかね、だからといってパートナーをつけて、うん、タッグマッチで激突するっていうのも、うん、それはなんか違うと思う、ね、うん、あの二人に関してはね、やっぱり、うん、だからこそお互いがお互いを分かり合うには何が一番大切か、これはね、まあちょっとプロレスやらない人にはというかは分からないところもあるかもしれないですけど、タッグを組むことなんですよ、これ。おーね、私はもう15年間プロレスやってきてますから分かるんですけど、戦いたいやつとタッグを組むことのどんな気持ちが、屈辱感とかね、いろいろ織り交ざってんで、もう勝ちたいんだけど、ね、俺が勝ちたいんだけど、まあ我がチームが勝ちたいんだけど、なんかあいつが勝ちそうになるともうカチンとくるわ。複雑ですね。複雑だこれ。その複雑さをね、味わっていただきたい、プロレス特有の複雑さを。なので勝村修一郎、伊藤隆文、タッグを組んでいただきます。そして対戦相手はなんと、なんと今成夢と力組ハムドリームスです。バーブドリームスです。今成選手に意気込みを。お母さん、はい、さっきこんだけアピールして、パートナーはバンビさんじゃないんですか。はバンビさんはね、ちょっと1月30日は予定があります。予定があるって何なんだよ。あります、1月30日俺と組以外の予定何なんだ。なんとか、ブルーフィールドで、セコンドをやります。はい、ブルーフィールドでセコンド。なんで、私シュープロで調べた情報によりますとね、なんで、いやなんでも、そうもないよお前、
先にスケジュール埋まってたんだよさ、無理だよ。今度先に押さえてくれないんだよ。くれないんだよって、お前マック、これこの7月30日が決まった時点でもう押さえらんねえんだよ。なんで押さえてくんねえんだよじゃねえよ。お前が押さえろ、お前先に押さえろ。お前が先に押さえろ。代表だろ、お前。お前が頼むよだったらお前代表だろじゃねえよ。連絡先知らねえんだ。連絡先知らねえとか言うのお前 DM で聞けばいいだろ。 DM でそんなことつながってんだろ。総合フォローしてたら DM ってできるの知ってた。Twitter っていうあれ知ってるか。知ってる。できるそういうの DM で聞けばいい。そのナンパっぽくて嫌なんだよ。ナンパっぽくて嫌なんだ。ああだったら、だったら文句言うじゃねえよお前。だったらパウドリンクス決めよお前。パウドリンクスだって大事だろお前。大事なあ、大事だろ。チカラさん、そうだろ、チカラさんと組んで力合わせてなあ。この日までに俺チカラさんとじゃあストリートファイター大会開いて、ストリートファイター大会って言うから深めてやる。どういうことかも意味わかんねえけど、チカラさんは定期的にゲームの大会開いてんだよ。ゲームの大会開いてんだな。ああストリートファイター1から5まで一気にやるんだ。1から5まで一気にやるんだな。それに参加する。参加してくれ、勝手に参加してくれ。はい、仕事にしょうがない程度に勝手に参加してくれ。はい、ということで、そうですね、伊藤孝臣、勝村修一郎組対パウンドリングス今の夢人、力組、決定いたしました。そしてですね、次に、炎上軍がやっぱり、柴田、水戸とちょっとやられまして、敵を討ちたいというか、そのもう一度戦いたいと、もう一度やれば勝てるっていうのが、三富が言っておりました。さらに別方向レインボー川村からも、これは、柴田と、三富の敵を討ちたいという要望がありました。2人から試合をしたい、マウススペクターと試合をしたいという、要望があったため、どうしようかと思いました。その以降マーズスペクターに、伝えたところ、あ、2人まとめてやってやるよ的な、返事をいただきましたので、マーズスペクター対、三富正幸レインボー川村組の、ハンディキャップマッチ、ハンディキャップマッチを、決定いたします。そして、最後になりましたけれども、何ヶ月か前から、突如参戦してきて、猛威を振るっているアメリカンバルーン、このアメリカンバルーンをね、どうしても調子に乗せたくないという気持ちがすごいあるんですね。でやっぱアメリカといえばまあ誰だみたいな感じになると思うんだけど、備わってる男がいますね。そうそうそう、頑張れプロレスにおいてアメリカといえばまあこいつしかいねえだろうということで、アメリカンバレンタイン翔太決定いたしました。はい、まあ、翔太はやっぱり特にね、本物の外国人相手に、試合ということで非常にこうやる気に満ち溢れてましたね。はい、ということで、7月30日頑張るプロレス、ベースメントモンスター大会、全5試合、はい、決定いたしました。はい、なるほど、小川さん、はい、もう、はい、なんとなく分かったんですけど、はい、選手のスケジュールを先に抑えないと、そうね、希望の選手は賛成できないってことですよね。まあ、そういうところだからちょっと8月14日は、はい、板橋、はい、ちょっとバミさんのスケジュール、はい、ちょっとお願いします。いやちょっと無理なんだよねそれも。え、火炎隊道場入ってるね。あ、無理だ。なんで？いやいやいや、もう調べたんだよ。あ、こっちも動いてるわ、先に。とりあえず。か、あのね、遅いように見える。いやだから、無理なんだよ。は？いやいや、はじゃないよ。なんであの人と被る日に攻撃？いやいやいや、そんなこと言うんじゃねえよ、別に。しょうがねえじゃねえか。いい、しょうがねえじゃねえ。何がいいんだよ。いいし。いや、いいしじゃないよ、お前。何？ちょっと、お前、勝手に帰んじゃねえよ、お前。勝手に帰ろうとすんじゃねえよ、お前。なんだよ、お前。嫌になっちゃった。いやいや、嫌になっちゃったじゃないだろ、お前。ちょっと、あ、ちょっと、あ、いや、ちょっと、今なり、今なり、
いまだに勝手に帰んじゃねえぞお前、いまだに、おい職場大きか、職場大きだめだぞおい。あ、すいません、ちょっとうちわの僕の元だったんですけれども、そういうわけで1月24日、大阪大会、初めての頑張りプロレス大阪大会ですので、本当に前に、超前にしたいと思っております、皆さん、ご観戦よろしくお願いします。そして7月30日1年越しですよ、1年越しで俺も藤田実も思いっていうのはすごいこう膨らんでるんですよね。こうつっ張りでついたらバレそうなぐらいな、割っちゃダメなんだけど、それぐらいのもんなんですよ。だからもうね、最後、本当に最後だよ。気持ちと気持ち、魂と魂をぶつけ合って、絶対に私は藤田実を構成させますので、応援よろしくお願いします。あとは10月2日ですね、後楽園ホール大会、もうほんとギリギリっすね、ほんとに。なんだろうな、なんかね、無謀な感じもあるんですよ、俺からすると。でもね、もうやんなきゃしょうがねえだろうって、やんなきゃしょうがねえだろっていう気持ちの方がでかいです。はい、ね、俺がやりたいとか、その言っていくことが大切なんだと思うんですよ、やっぱり。叶えた夢をどんどん言っていく、そしたらみんなこうしてくれる、そういうふうに俺は思っております。はい、今私39ですけれども、これね、50になっても60になっても70になっても80になっても言い続けたいと思います。死ぬまで言い続けます、僕は。はい、叶えたい夢があるんだったら言い続けろね、叫べばいいね、叫べば。恥ずかしいことなんてないんで、ね、頑張れプロレス後楽園ホール大会超満員にしたいです。皆さん本当によろしくお願いします。